2026年4月、イギリス、スコットランド、14世紀に建てられた古城を改装した高級ホテルでの出来事だ。チェックインを済ませ、フロントからルームキーを受け取った。割り当てられた部屋へ向かおうとした、その瞬間のことだ。お客様、少々お待ちください。フロントのスタッフが突然私の前に立ちはだかった。表情は明らかに普通ではなかった。その部屋にはお通しできません。チェックインからわずか5分後のことだった。理由を尋ねても、スタッフはただ、別のお部屋をご用意します。と繰り返すだけで、それ以上は何も語らなかった。その夜、好奇心に負けた私は、割り当てられていた部屋番号をスマートフォンで検索した。画面に映し出された内容を見て、思わず息が止まった。150年前、まさにその部屋で、貴族の婦人が不審な死を遂げていた。原因不明、状況は謎のまま、そして今なお、その部屋は宿泊客に開放されていない、という記録が残っていた。ただの偶然だと思いたかった。しかし、その夜中のことだ。廊下の方から、女性の足音が聞こえてきた。ゆっくりと、規則正しく、そして私の部屋の扉の前で、ぴたりと止まった。心臓が、凍りついた。これは作り話ではない。2026年、実際に私が体験した出来事だ。ところで、なぜ私が一人でスコットランドの古城ホテルに泊まることになったのか。それには、私自身の日常が深く関わっている。私は、どこにでもいる普通の旅人だ。特別な力があるわけでもなく、霊感があるわけでもない。ただ、古いものが好きで、歴史の重なりを肌で感じることが、何より好きな人間だ。2026年の春、私は仕事で、ひどく疲れていた。締め切りが続き、人間関係にも少し行き詰まりを感じていた。そんな時、ふと思い立った。一人で、どこか遠くへ行こう。と、画面をスクロールしながら、目に留まった言葉がある。14世紀の古城を改装した、スコットランドの高級ホテル。写真の中の建物は、灰色の石造りで、空を背景に、静かにそびえ立っていた。美しかった。同時に、どこか不思議な引力を感じた。予約を入れたのは、衝動的なものだった。深夜の2時、疲れた頭のまま、クリックしていた。翌朝になっても、後悔はなかった。むしろ、胸の奥に小さな期待が灯っていた。出発の日、ロンドンから列車に乗り、北へ向かった。窓の外の景色が、都市から田園へ、田園から荒野へと変わっていった。空の色が、南とは明らかに違った。低く、重く、灰色がかっていた。ホテルに到着したのは、夕暮れ時だった。石造りの門をくぐった瞬間、空気が変わった。温度が、ではない。何かもっと、説明のしにくいものが、チェックインを済ませ、スタッフから鍵を受け取った。案内された部屋番号を聞いた。その瞬間のことだ。フロントの男性の表情が、かすかに曇った。それに気づいたのは、後になってからだった。この時、私はまだ何も知らなかった。その部屋に、何が待ち受けているかを、最初に気づいたのは、音だった。部屋に荷物を置いて、少し落ち着こうとした時のことだ。廊下の方から、かすかな足音が聞こえた。ゆっくりとした、規則的なリズム。女性の、ヒールのような音だった。時刻は夜の10時を過ぎていた。他の宿泊客が歩いているのだろうと、その時は思った。古い石造りの建物だから、音が響きやすいのだと。しかし、足音は部屋の前で止まった。ドアの向こうで、何かが静止している。そんな感覚があった。私はしばらく息を止めて、耳を澄ませた。数秒後、足音はまた遠ざかっていった。気のせいだと、自分に言い聞かせた。次に気づいたのは、匂いだった。花の香り、だろうか。甘く、少し重たい香りが、部屋の中にふわりと漂った。窓は閉めていた。空調も切っていた。それなのに、香りは確かにそこにあった。古い建物には、染み込んだ匂いがある。そういうものだと思おうとした。そして、温度だ。部屋全体は暖かかった。暖房がしっかり効いていた。なのに、ベッドの左側だけが、冷たかった。手を伸ばすと、まるで窓を開けた時のような冷気が肌に触れた。窓は、閉まっている。私はその場所に触れたまま、しばらく動けなかった。理由を探した。隙間風かもしれない。石壁の冷たさが伝わっているのかもしれない。14世紀の建物だ。そういう構造があっても、
不思議ではない。でも、頭でそう考えながらも、体は正直だった。鳥肌が腕を伝って広がっていた。その夜は、なかなか眠れなかった。目を閉じるたびに、廊下の足音が耳の奥で再生された。匂いは、夜中になっても消えなかった。冷たい場所は、朝まで温まることがなかった。そしてその翌朝、私はあるものを、はっきりと見た。翌朝、私は早めに目が覚めた。カーテンの隙間から、灰色の光が差し込んでいた。スコットランドの朝はいつも薄暗い。雲が厚く、空が低い。ベッドの中で少し横になったまま、昨夜のことを頭の中で整理しようとした。足音、匂い、冷たさ、どれも偶然で説明できないことではない。そう、自分に言い聞かせた。起き上がり、洗面台へ向かおうとした。その瞬間だった。部屋の扉の前に、人が立っていた。白っぽい、長い服、ぼんやりとした輪郭。でも、確かに人の形をしていた。私は、息を飲んだ。声が出なかった。足が、床に張り付いたように動かなかった。1秒か、2秒か、時間の感覚が、完全に消えた。次の瞬間、その形は消えていた。煙が散るように、すっと、跡形もなく。私はしばらく、そのまま動けなかった。心臓の音が、耳の中で大きく響いていた。目の錯覚だ。寝起きで、頭がまだはっきりしていなかっただけだ。そう思いたかった。でも、見た。はっきりと。見た。それだけは、否定できなかった。部屋の空気が、また冷たくなっていた。昨夜と同じ冷たさだった。私はゆっくりと、扉に近づいた。手をかけた。廊下を、そっと覗いた。誰もいなかった。長い石造りの廊下が、ただ静かに続いていた。でも、床に目をやったとき、私の手が止まった。目の錯覚だ。寝起きで、頭がまだはっきりしていなかっただけだ。そう思いたかった。でも、見た。はっきりと。見た。それだけは、否定できなかった。部屋の空気が、また冷たくなっていた。昨夜と同じ冷たさだった。私はゆっくりと、扉に近づいた。手をかけた。廊下を、そっと覗いた。誰もいなかった。長い石造りの廊下が、ただ静かに続いていた。でも、床に目をやったとき、私の手が止まった。足跡だった。湿った、小さな足跡が、廊下の奥から、私の部屋の扉の前まで、まっすぐに続いていた。そして、そこで、ぴたりと、止まっていた。戻る足跡は、なかった。私は息を飲んだ。心臓が、耳の奥で鳴っていた。足跡の主は、どこへ消えたのか。廊下の突き当たりには、窓もない。階段も、ない。ただ、石の壁があるだけだった。部屋に戻ろうと、振り返ったとき、見えた。部屋の奥の、古い鏡の中に、白い輪郭が、立っていた。長い裾の、ドレスのような形。顔は、影になって見えなかった。でも、その頭が、ゆっくりと、こちらを向いた。目が、あった。その瞬間、私の全身が、凍りついた。逃げようとした。でも、足が動かなかった。声を出そうとした。でも、喉が、閉じていた。そして、聞こえた。声が、聞こえた。低く、かすれた。女の声が、私の名前を、呼んだ。ホテルに着いてから、私は誰にも、自分の名前を名乗っていなかった。予約は、別の名前で入れていた。それなのに、その声は、確かに、私の本名を、呼んだのだ。翌朝、目が覚めた時、私はベッドの上にいた。廊下に出た記憶はあった。でも、部屋に戻った記憶が、なかった。そして、スマートフォンの画面には、夜中の3時14分に、自分自身へ送信された、一件のメッセージが残っていた。その朝、私は長い時間、ベッドの上で動けなかった。天井を見つめたまま、ただ、呼吸をしていた。昨夜のことを、思い返していた。廊下に出た記憶はある。でも、部屋に戻った記憶が、ない。そして、スマートフォンには、夜中の3時14分に、自分自身へ送ったメッセージが、残っていた。内容は、たった一言だった。もう、出て行かないで。私は、そんな言葉を打った覚えが、なかった。朝食を取りに食堂へ向かった時、廊下のカーペットに、何かを引きずったような、細い跡があることに気づいた。私の部屋のドアの前から、
廊下の奥へ向かって、まっすぐに続いていた。後の先には、例の部屋があった。番号を見て、足が止まった。食堂では、楽しく白客が楽しそうに話していた。窓の外には、スコットランドの朝の光が、柔らかく差し込んでいた。それなのに、私の耳の奥には、あの発の音が、まだ残っていた。女の足音が、部屋に戻り、荷物をまとめようとした。早くここを出たかった。でも、ふと鏡を見たとき、私は手を止めた。鏡の中の私は、確かに、こちらを向いていた。でも、その目が、笑っていなかった。私は、笑っていたつもりだった。震える手でスマートフォンを握り、例の部屋番号をもう一度、検索した。出てきたのは、150年前の記事ではなかった。それは、つい3日前に、誰かが投稿した、短い書き込みだった。あの部屋の女は、まだ、探している、探している、と書かれていた。何を、誰を、私には、もう、分かっていた。次の夜、私はついに、その部屋の正体を、知ることになる。私は、その書き込みを、何度も読み返した。あの部屋の女は、まだ、探している。投稿者の名前は、なかった。アカウントも、すでに削除されていた。まるで、書いた人間ごと、消えてしまったかのように、私は、震える指で、さらに検索を続けた。すると、あるフォーラムの古いスレッドが、引っかかった。スコットランドの城ホテルを訪れた旅行者たちが、体験を書き残した、掲示板だった。そこには、こんな言葉が並んでいた。廊下で、女の足音を聞いた。扉の前に、誰かが立っていた。翌朝、フロントに話したら、顔色が変わった。全員が同じ部屋番号を書いていた。私が最初に割り当てられた。あの部屋番号、息が止まった。さらに読み進めると、一つの名前が繰り返し出てきた。エレノア・ダンバー。14世紀に建てられたこの城の、かつての女主人。1870年代、この城で、原因不明の死を遂げた、貴族の婦人。公式の記録には、病死と書かれていた。しかし、当時の使用人たちの証言は、全く別のことを示していた。彼女は、その夜、誰かを待っていた。と、そして、その誰かは、ついに来なかった。と、フォーラムの最後の投稿には、こう書かれていた。彼女は、裏切られたまま、言った。だから今も、探し続けている。約束を、守らなかった。あの人を、私は、ゆっくりと、顔を上げた。廊下は、静かだった。しかし、静かすぎた。その時、私は、気づいてしまった。なぜ、あの足音が、私の部屋の前で、止まるのかを、なぜ、よりによって、私なのかを、答えは、恐ろしいほど、単純だった。彼女は、顔を、探しているのではなかった。彼女が探しているのは、ただ一つ、目を、合わせてくれる、誰かだった。そして、私は、その夜、ドア越しに、彼女と、向き合うことになる。静かだった。しかし、静かすぎた。私は、ベッドの端に座ったまま、動けなかった。足音が、止まっていた。廊下の、ちょうどドアの前で、息を、殺した、心臓の音が、耳の奥で鳴り響いていた。1秒、2秒、3秒、何も、起きなかった。しかし、何も起きないことが、逆に、恐ろしかった。私はゆっくりと立ち上がり、ドアへと、近づいた。一歩、また、一歩、と小板が、きしむ音がした。その瞬間、ドアの向こうから、何かが、こちらに近づいてくる気配がした。音ではなかった。気配、だった。空気が、変わった。部屋の温度が、一瞬で、下がった。私の吐く息が、白く、見えた。4月の夜に、暖房の効いた部屋で、なのに、息が、白かった。私は、ドアノブに手を伸ばした。自分でも、なぜそうしたのか、わからない。引き寄せられるように、手が、動いていた。ノブに触れた瞬間、冷たさが、指先から全身へと走った。氷のような、冷たさだった。そして、ドアの向こうから、声が、聞こえた。声、と呼んでいいのか、わからない。それは、女性の、おえつのような、音だった。細く、低く、しかし、確かに、そこにあった。私は、ドアを、
開けなかった。開けることができなかった。ただ、ノブを握ったまま、震えていた。しばらくして、気配が消えた。足音も、声も、冷たさも、すべてが、一瞬で、消えた。廊下は、また静寂に戻っていた。私はその夜、もう一度も眠れなかった。夜明けの光が窓から差し込んだ時、ようやく、息ができた気がした。しかし、あの声は、今でも、耳の奥に残っている。次の話は、あの夜の後の話だ。あの夜から、何かが変わった。帰国して、もう3週間が経つ。それでも、夜になると、思い出す。あの廊下の冷たさを、あの足音を、あの声を、日常は、何も変わっていない。朝、目が覚めて、コーヒーを飲む。仕事へ行き、家へ帰る。それだけの毎日だ。しかし、何かが、違う。例えば、廊下を歩くとき、ふと、後ろを振り返るようになった。誰もいない。と分かっていても、それでも、振り返らずには、いられない。例えば、夜中に目が覚めたとき、耳を澄ませてしまう。足音が聞こえないか。と、あの古城で体験したことは、私の何かを書き換えてしまったのかもしれない。ホテルに戻った翌朝、フロントのスタッフに話しかけた。あの夜、廊下で聞いた音のことを、スタッフは静かに微笑んだだけだった。驚きもしなかった。否定もしなかった。ただ、こう言った。よくあることです。でも、皆さん、無事に朝を迎えられますよ。と、その言葉は、安心させようとするものだったのかもしれない。しかし、私には、どこか、重く響いた。よく、ある。つまり、あの夜のことは、特別ではなかった。ということだ。あの部屋は、今も存在している。あの番号は、今も扉に刻まれている。そして、150年前に亡くなった。あの貴族の夫人は、今もそこに、いるのかもしれない。私には、もう確かめる方法がない。でも、一つだけ、言えることがある。あの声を聞いた夜から、私は、見えないもの、を、笑えなくなった。次の話で、すべての話に、幕を下ろす。あれから、どれくらいの時間が経っただろう。あの城の廊下、あの足音、あの、冷たい空気の感触、忘れようとするたびに、ふっと戻ってくる。夜中に目が覚めた時、廊下の気配を、つい、確認してしまう。それが、あの夜から続いている、スコットランドの古城で過ごした、たった一泊。されど、私の中で、何かが変わった。あの部屋番号を、フロントの職員が告げた瞬間の、あの表情、150年前に亡くなった貴族の夫人が残したものは、記録だけではなかった。それは今も、あの扉の向こうで、静かに息をしているのかもしれない。終わった、と思ってはいけない。怪異というものは、語られるたびに、また目を覚ます。あなたが今、この話を聞いたということは、つまり、もう、無関係ではない。最後まで、見届けてほしい。